ストリートファイター2ということで、今回はこちらのソフトスーパーファミコン版ストリートファイター2を解説&レビューします。スーパーファミコン版ストリートファイター2、アーケードで爆発ヒットをした 2D 格闘ゲーム。その大ヒット作がスーパーファミコンへ移植されたのはアーケード版1991年3月稼働開始から1年以上経った1992年6月10日に発売。当時はね、すでにストリートファイターダッシュは稼働していたが、スーパーファミコンの売上ランキング約288万本、第5位ですね。爆発ヒットしたソフトでもあります。当時はまだ格闘ゲームというジャンルはアクションゲーム色が強かったが、このストリートファイター2は格闘ゲームの地位を確立したゲームでもある。当時のキッズたちは友人たちと集まり熱い戦いを楽しんだ。稀に熱くなりすぎてリアルストリートファイターになることにも。スーパーファミコン版ストリートファイター2、いいところ1つ目、ハードのスペックのため完全移植は不可能だが、いろいろ削ったりと試行錯誤して移植度が高く、両移植作品である。当時のキッズたちは家でスト2ができると歓喜した。スーパーファミコン版ストリートファイター2、いいところ2つ目、容量の問題で開発途中まではキャラクターが削られる可能性があったが、これも試行錯誤の結果、プレイキャラクター8人、四天王4人の全12人のキャラクターが削られることなく全員登場した。スーパーファミコン版ストリートファイター2、いいところ3つ目、裏技で同キャラ対戦ができる。同キャラ対戦ができるようになったのはストリートファイター2ダッシュからだが、スーパーファミコン版は同キャラ対戦が可能。おかげでかなり対戦の幅が広がった。スーパーファミコン版ストリートファイター2、いいところ4つ目、これもハードのスペックの問題なのかアレンジ BGM になっている。でもそのアレンジ BGM が素敵。スーパーファミコン版ストリートファイター2、いいところ5つ目、コントローラーの設定が自由に設定できた。中にはね、キャラクターごとにボタンを設定するやつもいた。ちなみに私は全キャラ一緒の設定でした。スーパーファミコン版ストリートファイター2、いいところ6個目、家庭用オリジナル要素として必殺技弱中強で声のトーンが違う。スーパーファミコン版ストリートファイター2、いいところ7個目、カートリッジロムなのでロードが速い。後に発売されたプレステ1と比べたらかなり速い。移植版はね、プレステ2の方が高いです。スーパーファミコン版ストリートファイター2、残念なとこ1つ目、スーパーファミコンのスペックを考えるといい移植なんだが、グラフィックの劣化、ダルシムステージの像が少なかったり、剣ステージのギャラリーの人数が少なかったりと削られています。スーパーファミコン版ストリートファイター2、残念なとこ2つ目、 BGM もうまくアレンジされているが効果音の削除、ダルシムステージのね、象の鳴き声や You Win などが削られて寂しい。スーパーファミコン版ストリートファイター2、残念なとこ3つ目、そしてね、ガードをした時の効果音がしょぼい、なんか軽い。スーパーファミコン版ストリートファイター2、残念なとこ4個目、ボーナスステージが少ない。アーケード版は樽破壊、車破壊、ドラム缶破壊と3ステージあったが、スーパーファミコン版は樽破壊、ドラム破壊が削除され、代わりにレンガ破壊になっている。なのでスーパーファミコン版はね、レンガ破壊と車破壊の2ステージになっている。スーパーファミコン版ストリートファイター2、残念なとこ5個目、一部の通常技、特殊技が削除されている。他の技のモーションと差し替えられています。スーパーファミコン版ストリートファイター2、残念なとこ6個目、一部のね、技の性能が違う。例えば龍拳の垂直ジャンプ弱キックの当たり判定が違ったりと性能が違う技がある。吹っ飛び方もアーケード版より吹っ飛ぶので置き攻めがしにくい。スーパーファミコン版ストリートファイター2、残念なとこ7個目、スーパーファミコンのコントローラーが使いにくい。スーパーファミコンのコントローラーがボタンが4つに L& ボタンの6個のボタンで操作。R はまだいいのだが、コマンド入力を入れながらの L ボタンの操作は過酷。さらに十字キーでスクリューパイルはまさに地獄のコマンド。スーパーファミコン版ストリートファイター2、残念なところ8個目、定価が高かった。定価9800円と高かった。当時のスーパーファミコンのソフトは1万円近くと高額だった。しかしこのストリートファイター2は本数も多く出回っているので、中古価格は高いショップでも裸だと500円以内で販売されていることが多い。
ちなみに私が見たことのある最安値は50円。それではロード比較いきましょう。今回はスーパーファミコン版、プレイステーション1版、そしてプレイステーション4版、こちらの3本で比較します。まずは起動いきましょう。スーパーファミコンはレトロフリークでやっております。まずはオープニングまでの速度見ていきましょう。やはりプレイステーション4が圧倒的に速いな。それからタイトル画面になりましたスーパーファミコン版、そしてプレイステーション1版、やはりねロード時間はねプレイステーション1版が長い。戦闘のまでのロード時間いきましょう。さあどこが速いか。画面が暗くなってカウンタースタート。ここは同時だ、ほぼ同時だ。いやここでプレイステーションやはりね遅れを取った。こう考えるとやっぱりねロム版プレイステーション4版とねほぼ同時ですね。1秒差か。そしてプレイステーション4版、さすがにロードは2戦目ねプレイステーション2、プレイステーション版がねどう変わるか見ていきましょう。さあちょっとは速くなるかと思ったらもうここでつまずく。いやーかなりつまずいたな。さあここはでも圧倒的にやっぱりプレイステーション4、そしてスーパーファミコンで、ここでねプレイステーション1版ロードが入っちゃうんですよね。さあ何秒差が開くかな。はい、ブランカ 27.70 秒、14差ですね。かなり差がついちゃいました。グラフィック&サウンド比較いきましょう。今回はね先ほどに1本加えますNES 版ストリートファイター2、こちらを比べていきましょう。この4本です。いきましょう。まずはオープニング比較。スーパーファミコン NES 版、プレイステーション1、プレイステーション4。黒人と白人ちゃんといます。やはりねオープニング再現されてるのはいいですよね。スーパーファミコン版ちょっと寂しかったです、オープニングなくて。それではキャラクター選択画面からのステージ比較いきましょう。まずはダルシムステージ。スーパーファミコン版、NES 版、そしてプレイステーション1版、やはりゾウがね3尾5点パオンパオン鳴いております。そしてプレイステーション4版、同時比較。そしてホンダステージ行きましょう。ホンダの湯、スーパーファミコン版、プレイステーション1版、プレイステーション4版、
同時比較。さあ富士山の後ろね、全部輝いております。ワールドログステージ行きましょう。ネス版だけベガになっております。スーパーファミコン版。ネス版ベガ。プレイステーション1版。移植度高えな。プレイステーション4版。綺麗。同時比較。さあバルログを倒したところでベガ戦です。ニュース版だけどミスターバイソンということで、今回はスーパーファミコン版、こちらのねストリートファイター2、こちらの方を解説、レビュー、そしてね比較などねしていきました。いやー、このねストリートファイター2、すごく思い出の深い作品でございます。ゲームセンターにねまだ悪いお兄さんたちが多かった時代、ビビりながらストリートファイターやってた時代にこのスーパーファミコン版が出るというね、まさにビッグニュース。もう当時ね小遣いをね貯めて並んで買いましたもん。すごくもう消費税合わせ1万円です。すごく高級だぜっていう感じのねスーパーファミコンのソフトでした。ということで今回の動画はここまでにしたいと思います。また次回ね別の動画を作っていくので、そちらもよろしくお願いします。それではまた次回別の動画でお会いしましょう。それではバイチャン。